有吉さん、無駄な情報を溜め込んだハゲメガネこと井上公造の野郎が乃木坂46の子が写真週刊誌に撮られてショックを受けたファンの相談に対してこんな返信をしてがありました、うん、気持ちよくわかります。本当のファンなら何があっても信じることです。理屈はいりません、ファンだから。自分のこと棚にあげてよくそんなことが言えたなメガネザル。そもそもお前らみたいな職種の人間がいなければアイドルが誰かとパコパコやってるのをこっちも知らなくて済むんだよ、うん、この世の中には知らなくていい真実だってあるんだよ。俺はあの子と同じ年齢の時に酒たらふく飲んで3回オナニーして気絶しちまったことがあるんだ。それくらい、あれくらいの年頃は酒と性欲にまみれてんだから誰かとパコってて当たり前なんだよ。今度またそうやって綺麗事言ってやがったらな、メガネにうんこしてやっからな。